夏を迎え、どこも行楽地はにぎわっていますが、市内にも身近なところに爽やかな夏を見ることができます。今日は多摩川沿いの散歩道を歩いてみましょう。ここ稲田公園には児童プールがあって、子ども同士や親子が安心して水遊びを楽しむことができます。またせせらぎ小川はちびっ子たちの天国。かつて川崎の水田を潤した二花梁用水、現在は地域の人たちの緑荫プロムナードに。宿河原にある緑化センター、ここには一年を通して咲き競う草花でいっぱい。夏の主役噴水は見る人に涼風感を。水車小屋は心よい水音が清涼感を与えてくれます。市内にはこの他にも夏にはちょっといいところがたくさんあります。あなたも探してみませんか？